高速道路の下です。いやー、暑いっすね、マジで。こんなに暑くって、昼間が出れんくって35度とか超えてたんで、夕方になってから家を出ました。これからちょっと一晩、この奥でキャンプしてきます。そこ行ってビール飲みます。めちゃめちゃ涼しい。気持ちいい。風向きな。暑いって。
なんかすす食べてるみたい。あ、見えた。まあこれ今回はモンベルの甘い持ってきました。これも15分かな。うん、15分置いといて、後で小豆島の佃煮と一緒にいただきます。今日は焚き火もうまく燃えず失敗。いただきます。うまっ、めっちゃうまい。小豆島お遍路で分かった佃煮とご飯マジ最強。夏のキャンプは焚き火もそんなにできなくていいし、手軽に過ごしたいっていう。これ小豆島行ったらまた佃煮買ってこないとな。モンベルのアルファ米も全然美味しい。
違いが分からない。でね、全然出ねえ。まだ氷残ってる。